今回は築38年の家がエアコン1台で冷暖房できる家へ生まれ変わるリノベーションの吹き付け断熱工事の様子をお届けします。断熱とは、夏の暑さや冬の寒さといった外気の影響を室内に伝えにくくするためのものです。断熱性能が不足すると冷暖房の効きが悪くなり、エネルギーのロスが大きくなります。断熱材にはいくつかの種類があります。それぞれに特徴があり、施工方法や性能に違いがあります。中でも吹き付け断熱は隙間なく施工できる点が特徴で、高い気密性を確保しやすい断熱材です。有建築では壁の中だけでなく、床下、屋根裏に至るまで建物全体に吹き付け断熱を施工しています。これにより室内の温度差を抑え、1年を通して安定した住環境を実現します。有建築の住まいがエアコン1台で冷暖房できる理由、それがこの断熱性能にあります。屋根裏、壁の中、床下にエアコンの空気を循環させることで、家全体を均一な温度で包み込みます。断熱性能の低い住宅は熱が逃げやすい状態です。一方、断熱性能の高い住宅は熱を逃がしにくい構造となります。いわば穴の開いたコップと密閉されたタンブラーの違いです。吹き付け断熱は単なる施工工程の一つではありません。快適性、省エネルギー性、そして将来の住みやすさを支える住まいづくりの基盤となる工事です。